今二十歳の誕生日おめでとう。いつもほんまに感謝してます。こんなんじゃ伝えきれへんけど、日頃の感謝の気持ちも込めて作りました。どうぞ。出会った頃には君を写真じゃないよ写真じゃないよ無邪気な笑顔にいつも僕は癒されてるよ。君が悲しいと僕も胸が裂けそうになるのさ。喜びも悲しみも一緒に全然遊べてないし、またゆっくり遊ぼう。彼氏さんとお幸せに、バイバイ。ユナ、20歳の誕生日おめでとう。今まではあんまりお出かけできなかったから、これから飲みに行ったり、いろんなとこ行って思い出作れたらいいな。ママとして頑張ってる姿見ててすごく尊敬してます。これからも友達として仲良くしてください。バイバイ。おめでとう、イエーイ。これからも一緒に遊ぼうな。ユナ先輩、誕生日おめでとうございます。3年前のユナ先輩が今でも忘れられないんですけど、高校入学前からユナ先輩のことは憧れてました。高校は最後まで一緒じゃなかったけど、ユナ先輩と出会えたことにほんまに感謝しています。卒業しても未だにこうやって遊んだり一緒に仕事したりできてることが奇跡やなって思います。仕事先が変わってユナ先輩と会う時間は減るけど、また火災にいるんでいつでも誘ってください。今日はジュニアさんに素敵な一日にしてもらってください。ではまた。来てほしい。